今回ご紹介するのは、フェラーリ、カリフォルニア T、ハンドリングスペチャーレです。外装色はビアンコアブス、白の美しさが際立ち、見る人に鮮烈な印象を与えます。内装はクオイオというカラーが採用されており、上品で温かみのある色合いが高級感を一層引き立てます。さらに、LED 付きカーボンファイバーステアリングホイールが装備されており、視覚的にも手に触れた感触においても特別な体験を提供します。外装オプションとして、スクーデリア・フェラーリのフェンダーエンブレムが施されており、これが車のアイデンティティをしっかりと主張します。その他、フェラーリならではの洗練されたデザインと最新の技術が融合し、運転の喜びを引き出してくれる一台です。